MHK ニュースです。解説は、ドナルド・トランポリンさんと、私、アナウンサーのひらひらくりきんとんがお送りいたします。2020年9月4日、韓国聯合ニュースによると、インドネシア空軍が所有する韓国製戦闘機の事故で負傷したパイロットが死亡しました。記事によると、8月10日に東ジャワの空軍基地で T-50I 訓練機が離陸時に事故を起こしました。負傷して入院治療を受けていたパイロットはその後死亡。事故の経緯については、滑走路で滑り離陸できなかったと空軍が説明していますが、詳細や写真などは公開されていません。T-50I は、韓国航空宇宙産業 KAI が開発した T-50 のインドネシア輸出モデルで、インドネシアは2011年に KAI と16機を4億ドル約425億円で購入する契約を結び、2013年に引き渡しを受けました。2015年12月に航空省で T-50I を一般公開しましたが、垂直に墜落する事故が発生し、パイロット2人が死亡しています。現地メディアは、今回のパイロット死亡を韓国製 T-50I の事故は、これが初めてではないとして報じていました。韓国とインドネシアは、2015年から8兆7000億ウォン、約7800億円の事業費を共同で負担し、2026年までに次世代戦闘機 KFX-IFX を共同開発するという事業を進めていました。しかし、インドネシアが17年下半期から、負担金の納付を延期しているほか、韓国に派遣していた技術者114人を今年3月に帰国させています。また、テウ造船海洋に注文した1400トン級潜水艦3隻約1兆1000億ウォンについても、契約金の納入などが滞っているといいます。デイリー NK ジャパン編集長で、ジャーナリストのコウヨンギ氏は、コラムで、性能に深く失望、インドネシア、韓国製潜水艦もキャンセルかと題して掲載。一部を引用してお伝えいたします。インドネシアが、フランスから、ラファール戦闘機48機を購入する方針であることが明らかになり、韓国に衝撃を与えている。インドネシアは、韓国の次期戦闘機 KFX 計画に共同開発国として参加しているが、ラファールの購入により、同計画から離脱する可能性が高まったためだ。この動きを受けて調べてみたところ、インドネシアは、韓国製潜水艦の導入もキャンセルする可能性があることが分かった。インドネシアは、韓国が開発したジェット練習機をいち早く購入した得意先だ。ここへ来ての離反は、韓国の軍需産業にとって、かなりのダメージになると思われる。聯合ニュースが、11月19日にジャカルタ発で報じたところによると、インドネシア国営パル造船所の人事担当局長が、下院の分科会で、4から6番艦潜水艦を建造する二次事業契約を、昨年3月に締結したが、事業は進んでいないと明らかにしたという。インドネシアは、韓国から12隻の潜水艦を導入することで合意し、2011年には、第一次事業として、テウ造船海洋と、1400トン級潜水艦3隻、1兆3000億ウォンの契約を締結した。そして、1番艦と2番艦は、韓国で建造して引き渡し、3番艦は、韓国で作られた本体を、インドネシアのジャワ島スラバヤのパル造船所に運んで組み立て、昨年4月に進水した。また、同月、インドネシアは、第二次事業として、1400トン級潜水艦3隻、1兆1600億ウォンをテウに発注。これに従い、テウは、パル造船所と3隻を共同で建造し、2026年までに引き渡す計画だった。ところが、この第二次事業は、契約金の支払いを含め、全く進展が見られないという。実は、インドネシア国会では、今年9月、韓国製潜水艦の性能がやり玉に上がっていたという。外信によれば、プラボン国防相が、我々は、膨大な予算をかけて、韓国から技術移転を受けたのに、潜水艦の性能には深く失望していると表明。特に、
連続選考期間が90日に及ばず、選考時間の起伏も激しいことに不満を表したという。これについては、韓国がインドネシアに輸出した潜水艦の使用では、そもそも90日もの選考期間を要求するのは無茶だという指摘もある。もしかしたらインドネシア当局は、何か別の理由で韓国からの兵器購入をキャンセルしたくなったのだろうか。だとすれば、ムンジェイン政権の外交的な失策である可能性もある。今のところ、インドネシアは、KFX についても潜水艦についても、韓国に対して正式にキャンセルの意向を伝えたわけではない。だが、インドネシアはすでに、ロシアやフランスなどから潜水艦輸出の打診を受けているとの報道もある。韓国の政府と軍需産業は当面、不安な日々を送ることになりそうだ。インドネシアのプラボー国防相は、韓国製潜水艦の性能には深く失望していると表明していますが、韓国紙世界日報の軍事専門記者であるパクスチャン氏は、インドネシアが韓国の次期戦闘機 KFX への関心を失った理由として、ステルス性能も兵器の搭載能力もまともに備えないまま開発を進めた結果だと述べ、性能が貧弱すぎることを指摘していました。また2020年12月10日付で韓国紙中央日報は、韓国製3000トン級潜水艦ディーゼル潜水艦世界最長連続運転に成功という見出しで、テウゾー潜海用主艦で国産化に成功した潜水艦用燃料電池が搭載された3000トン級潜水艦トサンアンチャンホの連続運転試験評価で、ディーゼル潜水艦のうち世界最長期連続運転に成功したと報じていました。この潜水艦は2017年に7年間の契約で韓国軍の潜水艦の兵装を設計製造納入する契約を BAE システムズ、ロールスロイスと並んでイギリスの三大軍事産業という立ち位置の会社でイギリスに本社を置くバブコックインターナショナルが請け負っていました。そもそも韓国軍が何の実績もなしに3000トン級潜水艦をいきなり建造できるはずがありません。毎度のことながら、韓国の技術はそれまでの技術の積み上げの形跡がない状態で、唐突に完成品が登場し、韓国が独自設計した世界最高品質だ、開発に成功、性能を立証したなどとぬか喜びをしています。これまで韓国が建造した潜水艦は209型214型のいずれもドイツの潜水艦技術であったように、唐突に自給の潜水艦から自国の技術で作り出し、それも大きさも変わり、もはや魔法のように技術が唐突に現れます。しかし逆に言えば、外国の技術を取り入れながらも自国の軍事増強をするという姿勢は、さすが徳和だと褒めるべきところなのでしょうか。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。この番組をご支援してくださるメンバーも募集しておりますので、ご参加していただけると幸いです。コメントや高評価もぜひお願いいたします。